ボルトいたんでちょっとねやっていきましょう。まあこの前から1年ぐらいしか経ってないですけど、ちょっと飛び飛びでやっていく感じで、ボルトがいたんで、あとあの15年35ミリオンでね、もうがっちり捕まえました。おビタビタやな、ボルト。キャリア100、1200、なんじゃ今の。いやーマジか、邪魔しろ。さっきより出てるぞ。99マイルですよ。いやキレあるなスクリュー。ボルトがいい感じにこの各シリーズのさ、あスパイスになってますよね。ボルトちゃん変化球ばっかで、ずるくないっすか。真っ向勝負しようよ。お、なんだよこの後ろに打ったみたいになってた今。いやほんとギリギリだったね。なんかバット変わってる、やめて。振ってない。おいマジかよ、なんだこいつ、バケモンや。シンプルに岡本選手だけじゃなくていろんな選手から打ちたい。ああ、今のが一番甘いのかもしれないね、ピッチャーやって。甘い、嘘でしょ。エイジオン・ウィンター、さすがに変わってましたね。うお、すごいカット。いいね、ストレートも浮き上がってきますよ。おお、あぶね、膝に攻められてる。リーグリーダーズセーブ、あ41セーブっすね。アルバラード、もうこれ最終戦なんで、まあ、ほぼ決まりみたいなところですけど。エイジェン・ウィンター、さすが。あー押された。このユニかっこいいっすね、ユニパワーちゃっかりいましたね。これは何があったんだこれ大怪我負った可能性あるぞ。ドミニカ共和国出身になってるし、なんか欲しいな。見てくださいサードやつがいます。走ってこい、パワーなんで動かねえんだよ。お前と対峙したいんだよ俺は。いけついに来た。めっちゃうまいんだけどバント、この野郎。急に動きいいな。なんかショート動き悪いな。あすごい、そつなくこなしてますねパワー。削りたいなパワー。サードまで行きたいね。お、外れた。これはどうだ、戻るか、いける。ノサクサに負けて、パワーとの共演なあこいつ、メジャーリーガーぶりやがって。パワー打席に入ってますね。おっそ重戦車すぎるまた来た、すげえ硬い。お、すごいモーションもかっこいいっすね。なんだこいつ自分が足遅いの忘れてるやろ。お、うまいファーストありがてえ。なんでも自分の仕事したか、普通に満塁でバント、こんなフェイスガード2つつけてさ、
リストバンドもつけてバントかよ。キャラと違いすぎるでしょ。さっきよりなんか足速くなった気がするんだけど。岡本選手もファーストもありがたかったっすね。さあパワー来い。君はね歩きでアウトにしてやるよ。どっちが勝つか。負けた負けた。エラーかよこれ。結構いい線いってたぞ今。岡本選手オールスター選ばれませんでしたね。ボルトは安定の。お、すごい。初めて合わせたかもな、スクリューに。改めていいピッチャーっすね。いや今のね感じでスクリューが来るんで振っちゃうんすよ。なんでスライム。うわうまいな、やっぱオールスター選ばれるだけあって。ベニティニディめっちゃ打ちそう。うめえ、全然抜けない。ああぶち切れ案件です、これは。スラーブが曲がりすぎている。もうスクリューのブレーキがやばいね。おお、初めてまともに取られたんじゃない。よし、隙あり。おお、やばいやばいやばい、すげえ強肩来てる。おお、やってきた。速攻行こう。おお、いいね、いい判断よ。すげえ打球な。うおやばい、アパート越え。入ってアパート。打球が高すぎて、この軌道を見てほしいんですけど、やばくないですかこれ。でも意外と飛んでないのかもね。383フィート、そんな飛んでないね。来た、この人をタッチします。避けきれません。さすがに置ききれないっすよ。ベッツまだいたの37歳。どういうことなの俺。やばくないこれ。まだ全然打ってんじゃん。すごすぎる。ボーリング選手に転身でもしてんのかと思った。何してんの君。ベッツ見習いなさい。あー早いね。いったー、倒れ込む。すごいパフォーマンス。ムーンショットすぎる。アンビリーバボー、完璧すぎるね。報復間違いなしですね、これは。頼むぜ。あらま、ちょっと。セカンドの戻りは早すぎる。おお、すげえ、いったよ。来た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 。おお、動きはレフトっすね。ついにアレナドが引退しましたね。フリーマンもオフシーズンに入りましたけど、不安外。まだ若いからね、バリバリやってますね。成績としてはですね、333発、7年目かな。めちゃめちゃ安定してますね、成績が。
ずっと10割超えてる。なかなかないね。35歳だもん。藤田、ノーラン藤田いますよ。藤田忠人。ちょっとここら辺もメイクトレードしちゃう？お、サウンドグッドだ。すげえ、いけた。あ、千賀選手まだいますね。フリーエージェントになってる。地獄の15年契約で。でも、15年ならいけるの。めっちゃ足元見ていけるけど。ん？いけたんちゃう？とりあえずたくさん取っとくか。大谷翔平。さすがに無理か。ダイヤモンドバックスいんだ今。おう、デイビッド。あ、吉田選手もらっときましょう。たくさん手に入れました。とりあえずね、藤田忠人のねポテンシャルを上げまくってね、自動的にもう多分能力上げればラインナップとかローテーションもねオートなんで、まあ、必然的に高い選手がメジャーに入ってくるっていう超俊足プレイヤーとしてね、強肩プレイヤーでもあり。ちょっとジャイアンツの抜本的な改革としてスチールもいけちゃうっていう、年齢さえ若返させるという。球種も増やして。黄金時代の幕開けっすねこれ。大谷選手2031年の世界戦です。スピードは衰えてないね。やっぱダイヤモンドバックス水色ですけど似合いますね。やばい、スライダー振っちゃった。いやー、やられましたね。やばい、49バケモン級の給料もらってます。結局148勝してる。これ超理想系ですよね。やばいよねこれ。ホームランも、いやー、ここまでやったらもう最強っすよね。長く活躍するのがね難しすぎますよね。そう考えると200勝とかメジャーでしてる人ってバケモンっすね。早っ、急速上がったなんか。甘い。なんだ今のリアクション、めっちゃ面白い。スプリット。あんな風に打たれたの初めてだったのかな。なんじゃこりゃみたいな。確かに見にくいな。急に飛んできた感じするね。やめて。来た、藤田ただ人来ましたよ。ちょっとどんなもんか見してもらいましょうか。おお、ただ人やっちゃんじゃん、やってんじゃん、やるな。さすが改造人間藤田。99、93。やばいっすねこれ。トリプルスリーどころかそれ以上も狙える逸材です。あー危ねえ。来たぜ。いやマジでトライだと思ったんだけどね。藤田、うわすげえ、こういうヒットも打てるわけ。ちょっと待って待って待って、危ねえ。すげえな藤田、5の4じゃないの今日。藤田スター選手をもう一気にここに落とせるんだ。
ちょっと吉田選手も入ってきて藤田も1番になって結構強くなってくると思うんで、ちょっとあの今最下位ですけど見どころですね、これから。ということでどんどんね進めていくんで、ぜひ見ていってください。以上です。